翔くんです。任天堂ラボの組み立てが一つ終わったんですよ。ほら。いただきます。イエイ。画面が飛んでったよ、コントローラー。これはね、釣りをやるために買ってきたんですよ。ここで釣りますよ。同じですね。これを手が痛いな。できましたよ。完成です。よいしょ。探してるとき早いですね。よいしょ。それではい。下からでこぼこ。よいしょ。そして上からこれを。オッケー、出来上がり。オッケー。あとこれとかでしょ。この持ってるやつ。